ケモノフレンズ PV さんは相応の評価をされた。良くも悪くもだ。王の権威側が反応した上で、それが問題ない結果を出したことで、その、オーダー元に皇帝の資格が発生した。そういう状況ではなかろうか。古い皇帝は拒絶された。新たな。それはでも、ストリード、王の権威側の機構を用いた上での話、だ。だから厳密、それで言うとその新たな皇帝は今までの、中華思想の皇帝、それとはちょっと違う。大衆から任命された皇帝であり、自身を神と名乗るエセではない。その権限、そこには何かの制約、それは発生する。王の権威、それは一夫多妻皇帝論にならざるを得ないので、これは仮想の存在だ。大衆を神とし、土台は王の権威が作った。そこでの指針は、新たな皇帝に委ねられた。変化がある。